ストームです。今日は新しい町田市の新庁舎にやってきました。これがこの町田市の新庁舎、非常にこの立派にできております。さあ、来週の火曜日17日から実際に協会と搬入しましたところで、ここに看板といいますか、入り口のところにあります町田市役所というところで、こちらは町田市に書いてあります。今までは町田市役所というふうにしか書いてなかったんですが、確か前からこの市役所と市議会は別だと、独立してるんだということで、行政機能と立法機能は違うんだということで、看板がここに一緒に並ぶようになりました。私にとっては感慨深いものですが、この市政を監視をしていくという立場で活動していきたいと思います。今日は記念にこの映像を撮りました。終わります。